皆さんこんにちは、ふうみんです。今日はベストボディジャパンに出場する予定の皆様向けにどんなことに注意して準備をしたらいいのかについてお話ししていきたいと思います。女性目線ではお話しさせていただきますけれども、男性の皆さんも参考になる情報がですね半分ぐらいはあるのかなと思いますので、ぜひこの動画を参考にしてください。私自身はベストボディジャパンに2020年と21年の2年間参加しています。その中で職業別部門の YouTuber 部門とマッスル&フィットネス部門、あとはベストボディですね、こちらの各カテゴリーに参加して、去年は日本大会にも参加してきたので、いくつかの大会に参加した経験から皆さんに準備しておけば良いことについて今日は7つですね、7つのポイントにまとめてお話ししていきたいと思います。ですけれども、ベストボディジャパンに出場するにあたって事前にどのようなことを準備していけばいいのかをお伝えしていきたいと思います。今日は7つのポイントに絞ってお伝えさせていただきます。それ以外の項目はですね補足情報としてその後お話ししていきたいと思います。ではまず1つ目のポイントですけれども、大会本番に向けてしっかりと減量をして準備していくことが重要だと思います。私はこの大会に出る前まで、このベストボディジャパンの大会に出るからには筋トレをしっかりしなきゃというようなそんなイメージを持っていたんですけれども、参加してみると意外と必要以上の筋肉を見せるのはあまり高評価につながらないんだなというような、そういった部分も持ち合わせている大会だと感じました。で、実際に私は20年近くダンスをしているので、もともと腹筋が割れているんですね。シックスパックに割れているんです。ですが女性の部門ではシックスパックがはっきりと見えない方がいいらしいんですね。これはマッスル&フィットネスの部門を受ける方はちょっと話が別ですけれども、通常のベストボディの大会のこのベストボディのカテゴリーだったりだとかモデル部門の方においてはそんなにお腹がムキムキに割れている必要はないと思います。この大会の楽屋とかステージで出場者の皆さんを見てきた感想としては、想像していたよりももう細い方がたくさんいらっしゃいました。もともと部門別に分かれているので、モデル部門の方は本当に細い方が多いんだろうなと思っていたんですけれども、普通のベストボディジャパンの部門ですね、そこでもかなりみんな基本的には細いです。楽屋にいてもお腹を目の前で見ても本当にぺったんこで細いウエストなんですね。ですのでかなり減量は皆さん極限まで頑張っていると思います。何回か出場したんですけれども、最終的にはどんどん目標の体重を落としていって、一番最近出た去年の日本大会はかなり私は絞りました。本番でも自分のステージが終わるまで減量は続いていますので、うっかり水分を取りすぎないように水抜きも最低限ですね、極力続けていただければいいんじゃないかなと思います。では2つ目のポイントですけれども、これは筋トレです。減量よりも筋トレの方がプライオリティが低いのかなと個人的には思っています。これは個人的な感想なので、あくまで参考にしていただければと思いますけれども、筋トレは皆さんの元々のボディラインによってどれだけプラスするのかというのは違ってくると思いますので、皆さんちょっと自分のコンディションとですね大会の規定で求める筋肉の量、筋肉の形とか必要な筋肉などをチェックしていただいて、それに合わせて体作りをしていただければと思います。
ちなみに私が去年出た日本大会ではもうほぼ筋トレをせずに減量だけで調整をしました。実は私は20年ぐらいダンスをしていて、もともと腹筋が割れているんですね。こんな感じで今日本大会からプラス8キロぐらい増えているんですけれども、それでも腹筋が今ぐらい見えるんですね。でこれが減量するともっともっと腹筋が見えてしまうんですけれども、このベストボディジャパンの大会って女性でいうとシックスパックが見えるのはあまり高得点に入らないんですね。なので筋トレをすればするほどちょっと私にとっては不利になると思いました。これがマッスル部門のエントリーであればこういったボディラインで、シックスパックが見えてしまっても良かったと思うんですけれども、こちらの部門だと皮膚もこんがり焼かれている方がよりよく見えるようなそんな印象を受けたので、ちょっと私はですねやめておきました。人によっては筋トレよりも減量が必要な方と減量よりも筋トレが必要な方といらっしゃると思いますので、この1つ目と2つ目のプライオリティは皆さんそれぞれで考えてみていただければと思います。3つ目のポイントですけれども、これはポージングです。ベストボディジャパンでは規定のポージングが決まっていますので、この要件を必ずチェックしていただければと思います。そして普段からポージングとかに慣れている方ですね、ステージの上で歩いたりポーズしたりというような表現をされる方にとってはこれは問題ないと思うんですけれども、慣れてない方については有料でレッスンとかもありますので、ぜひそちらもチェックしてみてください。私もこの YouTube チャンネルの中でポージングについてはお話ししていますので、そちらも参考にしてみていただければと思います。ちょっと男性のポージングと女性のポージングは全然見せ方が違うので、そこはしっかりと皆さんチェックしていただければと思います。そして4つ目のポイントですけれども、こちらはウォーキングになります。普段人の前でウォーキングを見せる機会って皆さんあまりないですよね。私はダンスをするとかステージ上で何かこうウォーキングをするというレッスンを前からしているので、このウォーキングについても特別、かなり時間をかけて練習はしていないんですけれども、やはりこのファッションショーで見せるのかダンスで見せるのか、この、こういったボディ大会で見せるのかということで歩き方も違いますので、これはある程度の練習が必要だと思います。そして大会規定のヒールをですね、女性は履きますので、このヒールを履いた状態で綺麗にウォーキングができるのか、そして自信を持っておどおどせずに美しく人にこう見せれるウォーキングがスムーズにできるのかというのは非常に重要なポイントになりますので、ウォーキングとプラスフリーポーズも含めてですね、この全体的な所作含めて練習が必要だと思います。ここまでお話ししたこの3つ目ポージングと4つ目のウォーキングですね、ここは本当に重要なポイントになると思いますので、自信がない方はしっかりと練習して、そして自分の姿をしっかりと撮影して細かくチェックしていただいて本番を迎えていただければと思います。はい、では5つ目のポイントですけれども、もうこの先は準備するものとしてお伝えさせていただきます。5つ目のポイントとしてはウェアですね、大会規定のウェアが必要です。女性含めてもう指定のウェアが決まっていますので、必ずベストボディジャパン公式のウェアを準備していただく必要があります。予選は予選用で違います。今日私が着ているこのブラとパンツはですね、予選用のウェアになります。で決勝の場合にはビキニになりますので、もう全く違いますので、それぞれ準備をしてください。で自分が好きな色とかデザインというのはやはり人気があるものの場合には
なかなか入荷しませんし、大会直前で慌てて購入しようとしても、まあ、在庫がないという状態が続きますので、必ず余裕を持って事前に購入しておくことをお勧めします。はい、男性も女性も同じですね。ウェアの準備は事前に余裕を持って購入していただければと思いますけれども、女性の場合にはヒールも、準備が必要になります。このヒールも大会規定のものが必要になりますので、ヒールの裏にですね、ベストボディジャパンの BJ というロゴが入っているものでないと失格になります。もちろんウェアもですね、ここに BJ と書かれていますし、まあ、先ほどお見せしたパンツにもベストボディジャパンとしっかりと書いてありますので、この大会規定のものを必ず用意してください。予選のウェアとか決勝のウェアについての着用レビューをですね、他の動画でまとめていますので、女性の方は別の動画を参考にしていただければと思います。公式のウェアを手に入れるだけではなくって、自分の体のサイズに合っているかどうかも買ってみないとわからないと思うんですよね。 S サイズがいいのか M サイズがいいのか、自分の骨格によっても違うと思いますし、自分の骨格に合ったサイズを着て本番を迎えるのが一番ベストだと思いますので、ちょっとそういったリスクも含めてですね、自分にぴったりと合ったサイズのウェアを、公式のウェアを準備しておくことをお勧めします。そして6つ目のポイントですけれども、これはちょっと女性に限ったポイントになるかもしれませんが、メイクとかヘア、あとはネイルとかですね、このあたり、あとジュエリーもありますね、そのあたりの自分を美しく見せるポイントについてですね、こちらをしっかりと、イメージして練習することが必要だと思います。メイクとかヘアとかっていうのはできる方は自分で何度も何度も練習ができると思うんですけれども、特にメイクはステージ映えするステージメイクですね。眉毛ももうこんな薄い眉じゃなくって、井本彩子さんの彩子さんのようにしっかりと太いはっきりと見える眉毛を描いて、やはりこう顔立ちが分かるように舞台映えするメイクが必要ですし、ヘアスタイルについても、あの華やかなヘアスタイルが必要だと思います。私は一番最初の大会に出る時にちょっとおかしなヘアスタイルをしてしまったんですね。実はこの動画がこのチャンネルの一番再生回数が伸びていて、たくさんの皆さんにご覧いただいている動画で、非常に恥ずかしいんですけれども、私はこのベストボディジャパンの大会に出たことがなかったので、ボディを隠すようなこの長い髪はまとめた方がいいと思って、全部三つ編みでまとめ髪にしたんですね。まあ、あの結果的にそれでも良かったと思うんですけれども、あまりそういうふうにベッタベタにまとめた方っていうのは大会で見かけなかったので、自分に似合ったヘアスタイルで、もし髪を下ろすのであれば、背中を見せる時とかは自分の髪が審査の時に邪魔にならないようにどうすればいいのかというようなところのポージングとかの研究も含めてしっかりと準備しておく必要があると思います。女性のヘアスタイルについては、髪が長いからといってそのまま下ろすと減点なのかって言ったらそうでもないです。ファイナリストの方で下ろした髪型ですね、ヘアスタイルの方も、たくさんいらっしゃいますので、どのようにこの、見せるのかという研究だけですね、しっかりとしておいていただければと思います。ただあまり手を加えてないようなヘアスタイルというのは、かなり減点の対象になっているんじゃないのかなと思いますので、ゴージャスで華やかなヘアスタイルで予定しておく方がいいと思います。でちょっと個人的な意見ですけれども、巻き髪とかそちらの方向性の方が非常に華やかに見えますし、ファイナリストの中にもその傾向が多いのかなと個人的には思うので、ちょっとその辺もですね、研究してみていただければと思います。でヘアスタイルだけではなくてですね、メイクも、映えるメイク、あとはネイルで
ですね。ネイルは私は何大会か自分の地爪に対してかなり派手なネイルをしていたんですけれども、それでは弱い感じがしました。最後に出た日本大会では付け爪ですね、もうしっかりとガーンとこう爪が遠くからでも分かるような付け爪で参加しました。それにしようと思ったのは、何回かの大会に出た時のファイナリストが、まあ、そういった付け爪の準備をしていたんですね。やはり地爪で伸ばすには限界がありますし、華やかさをキープして当日を迎えるというのもやっぱりちょっと厳しいものがあるので、派手な付け爪を、当日用意しておいて、それをステージに出る前にしっかりとつけて出るというパターンの方がおすすめです。あと女性はジュエリーもしっかりとステージ映えするものを準備しておく必要があります。主にイヤリングかピアスですね。ドーンとゴージャスな大きいものがいいと思うんですけれども、耳につけるものと、あとはブレスレット、手首につけるものが最低限準備しておいた方がいいと思います。ネックレス系についてはつけている方とそうじゃない方がいらっしゃいます。さりげないものが多いのかなと思いました。ちょっとその辺もですね、ぜひチェックしてみてください。ちなみに私は金属アレルギーとかがあるので、こういったゴージャスなジュエリーをですねつけると、金属アレルギーになってしまうんですね。なので事前に金属アレルギー対策の、コーティングをして、いるんですけれども、その時の動画もまとめていますので、気になる方は別の動画をチェックしてみてください。はい、そして最後7つ目のポイントですけれども、これは男女ともに共通する部分になると思いますが、とにかくステージを楽しむことです。ステージ上で自分がただただ映えるだけではなくって、このオーラも含めて審査員に見られますので、自分がステージを楽しんでいないとそれもちょっと伝わってしまうと思うんですね。ちなみに私はダンスでいろんなステージに出ているのもあって、逆にステージに出るとワクワクするというか、ダンスパフォーマンスで感動してもらいたいという思いの方が強いので、緊張している暇はないと思うタイプなんですが、これはいろんなステージでの経験があるからこそこういう風になるんですね。ただ他の方って普段そんな経験がないと思うので、緊張する方って多いんじゃないのかなと思います。ステージ上でするウォーキングやポージングの練習をするときには、イメージ的にこの目の前にお客さんがたくさんいるんだということも想定しながら、何度も何度もイメトレをするということも重要だと思いますし、ぜひ本番の時にですね、早めにステージ裏に行って、ステージの裏から見えるお客さんの客席とかもちょっと覗き見てもらって、あ、こういうステージで今からウォーキングとポージングするんだというイメージを先に持ってもらって、まあ、なるべく緊張しないようなそういった準備をしていただければと思います。やっぱりファイナリストの方を間近で見ると、もう全く緊張なんてしてないですし、この日この時間のためにしてきた努力をもう全てここで出し切るんだというオーラがすごいんですよね。なのでウォーキングもポージングもそうですけれども、そこで見せる笑顔も本当に魅力的な笑顔なんですよね。だからそういった人たちにも負けないように、自分もですね堂々と自信を持ってステージを楽しむ、そういった気持ちでぜひ練習していただければと思います。今年のベストボディジャパンに初めて出るという方は、ここまでお伝えした7つのポイントはもうしっかりとチェックして、余裕を持ってプランして準備をぜひしていただければと思います。ここまでの7つのポイントがもう十分に準備できているという方は、ぜひ上位を狙うために過去のファイナリストの動画を探してみていただいて、研究をしていただければいいんじゃないかなと思います。やはり過去のファイナリストが行っているポージングとかウォーキングとか、そこでの見せ方とかヘアスタイルとか、まあ、全てのことですね、これはやはり高得点を取る要素が満載だと思うんですね。なので、まあ、近道としては真似をする方が近いのかなと思うんですけれども、やはり自分の個性も出していく必要もあると思いますので、
そういったファイナリストの方々にも負けないほどのスキルをちゃんと身につけているかどうかですね。そういったところもぜひチェックしていただければと思います。とは言っても私はですね、日本大会で全然ファイナリストには残っていないので説得力はないんですけれども、何回かの大会に出て感じたこととして今日はお伝えさせていただきました。2022年は10周年ということで非常に盛大な大会になると思うんですけれども、まだ私は出るかどうかは決めていません。ちょっとまあ体調の問題もありますので、自分の体調と相談しながら、もしチャレンジできるようであればチャレンジしたいなと現時点では考えています。いかがだったでしょうか。今日の動画が非常に面白かった、もしくは参考になったという方はぜひいいねを押していただければと思います。そしてこちらのチャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。ではまた他の動画でお会いしましょう。